下段回しを蹴った際に蹴った時に、体重が上半身上体が後ろに少しこう倒れてこういう蹴りになったりしないように、あと軸足が、しっかり床を掴んで床をギュッと掴んだ状態で蹴った時に体重が外側に流れたり体重がかかとに乗ったりしないように、しっかり母指球、足の親指の裏ですね、付け根の母指球にしっかり重心を乗せて蹴るように、先ほど床をつかむと言いますけども、その稽古のね一つとしてこういうマットを下に置いていただいて床をつかんだ状態で、そうするとこういうマットがね回転しますので、これが結構ね皆さんできないので、最初何も意識せずに蹴るとこういうこれが回転せずにそのまま止まった状態で蹴っていることがたくさんあるので、しっかり床をつかんでそれが回転できるぐらいしっかり床をつかんでね蹴るようにしてください。